デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。HPMB13N の修理に関するこのガイドでは、まずは工具の準備から始めます。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、静電気防止手袋です。これらを揃えたら、次は分解に取り掛かります。1、デバイスの電源を切る。最初に、デバイスの電源を完全に切り、バッテリーを取り外します。これにより、内部のショートを防ぐことができます。2、底面のネジを外す。プラスドライバーを使用して、底面にあるネジを外します。ネジは色分けして保管すると、後での再組み立てが容易になります。3、裏蓋を外す。裏蓋を外す際は、トルクスドライバーを使用して慎重に作業します。この時、内部の部品が壊れないように注意が必要です。4、内部の清掃。裏蓋を外したら、内部を清掃します。エアダスターを使用して、ホコリやゴミを取り除きましょう。これにより、冷却効果が向上し、パフォーマンスが改善されます。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちは、義務のない専門診断を行い、問題を的確に把握する手助けをします。5、部品の確認。内部を確認し、異常がないかチェックします。特に、バッテリーやハードドライブの接続部に注意を払いましょう。6、再組み立て。問題が確認できたら、部品を元の位置に戻します。ネジをしっかりと締め、裏蓋を元に戻します。これも、ネジを色分けしておくと便利です。7、電源を入れる。最後に、電源を入れて正常に動作するか確認します。もし問題が解決していない場合、修理前の見積もり提供が可能です。私たちに連絡いただければ、電話不要、移動不要で対応いたします。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。